夜の引退馬牧場の雰囲気。早朝の引退馬牧場の雰囲気。夜のお重長さん。早朝のお重長さん。一人柵渡り中の猫のハケ。一人受け身練習中の猫のコアラ。一人稽古中のダンスディレクター。完全に油断した破壊神。何見てんだよと言わんばかり。実はとても友好的。放牧開始。かなり軽い足取り。瞬く間に到着。今日もゆっくりお過ごしください。終わり。